シーケンスクイズ。毎日使うあの家電も実はシーケンス制御は私たちの生活に身近な家電にも使われている。丸か×か。答え、丸。シーケンス制御についてもっと知りたいという方はぜひいいね&フォローいただけますととても励みになります。また電気に関して皆さんがもっと知りたいという内容がありましたらぜひコメントで教えてください。それでは。